公院は大阪府豊中市にある新33箇所第12番の霊場で萩の寺として有名です。寺では萩の花の満開に合わせ萩祭りがあると聞き行ってみることにしました。東光院は天平7年735年行基が創建しました。現在の中津を訪れた時、死人を淀川べりに捨て封装されているのを見て火葬の方法を伝授しました。そして死者の霊を慰めるために自ら刻んだ薬師如来像を本尊として寺を建て、淀川べりに群生する萩を教化としたのでした。寺は大正3年1914年阪急電鉄の敷設に伴い現在地に移転されました。地蔵堂は元は川崎東照宮の本堂で、元和3年徳川二代将軍秀忠が創建しました。道内には阿呆なし地蔵が祀られ、またスリランカからの仏舎利を納めた孔雀宝座があります。大権現は豊臣秀吉が小田原征伐の際鎮守として勧請したもので、寺では萩祭りの祭神として毎年9月に萩祭り同僚祭が行われています。本堂に祀られる十一面観音は聖徳太子の作と伝えられます。南朝の女官たちが後醍醐天皇の菩提を弔うため法華経八巻を写経し、それを小よりによって袈裟を縫製全身に着せたので小より十一面観音と呼ばれています。境内には北王子魯山人が命名した萩露苑があります。赤、白、ピンクと
3000株の見事な萩の花が咲きます。そして萩の散歩道は大阪府緑百選に選ばれています。行基菩薩が供花とした萩は長い歴史とともに大切に育成され、今も見事に花を咲かせている萩の寺なのです。